尋問モードをプレイするよ。装備を整えるよ。そう、ミッションをプレイするよ。さーて、どの章を始めようか。必ず生きて帰ってきます。アタッカー？あまり気が進まないけど。ここにうごめく幻惑の弾丸、ここに現る。戦場が私を呼んでいるのだ。サボりたいけど異世界だもんね。まあ頑張ってみるんだよ。バディを組むからには頑張るんだぞい。戦わなくていいなら楽かも。お菓子食べちゃおう。指定ポイントまで突破するのだ。任せて。時間がないのだ。素早く終わらせるぞい。目標が変更されたぞい。ターゲットを撃破するのだ。本当にモンスターなのだ。よし、どんどん倒すのだ。
お菓子たくさんもらえるかも。すごい、調子がいいみたいだね。もっと頑張るといいかも。日頃の訓練の賜物なのだろう。こうして異世界にいるという事実は受け入れがたいけど、まずこの世界にはモンスターが存在していて、私たちを襲って、あと戦って分かったのは、青白く光る部分が急所らしいという。当面は戦ってモンスターを退けることができるけども、演習団にも限り、まずは身の安全を確保しつつ、この異世界から部員全員を。成長した美咲も。よーし、どの任務に出撃しようかな。私が気を失っている。初めての戦闘で疲れているのに。また美凪さんの提案で、キャンプ周辺の演習団などの物資を搭載した車両もこちらの世界に飛ばされ、何も貢献できてない私を慣れさせようという。美凪、私も戦う。初めての実戦に私の手の震えが。日の本、深呼吸し、演習で学んだことを思い出せ。常に気を巡らせ、一瞬の気の緩みが命取りになるぞ。さき、まだ死にたくないよ。みなぎ、ますますあやを緊張させてどうするのよ。というか、さきまで慌てたらダメじゃない。モンスターと戦えるなんてめったにできない経験だぞい。レミさんだけはいつも通りという感じですね。ユリナちゃんの言う通りよ。本格的な偵察を開始する前に。簡単に倒せる敵もいるだろうが、油断するなよ。アヤはまだこの。はい、頑張ります。これ以上。さすがに気絶していたアヤちゃんを一人にするわけにもいかないし、誰かアヤちゃんのバディを志願する人はいないかしら。日の本アヤ、燃え盛る炎になります。ミサキモリの領域、出撃 OK です。課せられた任務はどんな任務でも成功してみせるよ。頑張るよ。時間がないのだ。素早く終わらせるぞい。基本的な操作方法だけど、指定ポイントに向かうのだ。
務の目標が変更されたぞ。私もやればできるんですね。すごいすごい。でももう一つ上のランクがあるみたいだ。レベルアップ。ふう、まずは一段落。さてここ、どうやらここは半島、北は私、壁の向こう側が周辺の敵を、先ほど姫が故障している戦闘ヘリを発見してくれたのだが、こんな状況じゃ修理どころじゃない。もっとあ、行くよ。必ず成功してみせるから。この世界が何なのか。なので、そ、あと早速。ん、おや、本当だ。食べ物を分けてもらえるかもしれない。この世界の食べ物はどんなものなのか気になりますが。うん、その通りだ。先行。ふっふっふ、戦いの準備はできている。おいおい、レミがおかしくなってきてないか。こんなじょ、え、いつものレミさんじゃないですか。さっきの紅茶のいちごの影響でしょうか。お、金園、何か言ったか。サボりたいけど異世界だもんね。まあ頑張ってみるんだよ。戦わなくていいなら楽かも。お菓子た、面倒だよ。でも、いざ、行くんだぞい。お胸が、ちょっと離れてよ。負けないよ。
ないよ、負けないよ。たくさんもらえるかも。すごいね。ご褒美に特製マカロンをあげるんだよ。レベルアップしたよ。あんまり出なかったね。地味なのも悪くないかな。少しはお金の足しになったかな。立ち上る煙を目印に進むと